ご命令ください、レディン様。王子に付き従う。ご命令ください、レディ。王子、あいにくと。そんなはずはあります。ならばその目で見てみるがいい。王宮魔術師殿、私も正気です。アルバート殿、ねえ、亡きイルザックス。ソーン、何を。ホウキムコ、目を覚ませ。闇の。お前は誰に仕えている。ソル。洗脳が解けたか。てめえら。残念です。王子のために私はあなたを排除します。その後方へ。
突撃する。ここは通してもらうくらい。攻撃をし私の魔法で
してもらう。何としても突破する。かの者の剣となれ。みなぎってきたぜ。今楽にしてやるぜ。攻撃を仕掛け、思い通りにはさせない。なんの魔力の高まりを感じいるぞ。